wise use lies at the very heart of the Convention on Wetlands. The Ramsar Wetland Convention Award for Wetland Wise Use seeks to recognize significant contributions to the long-term sustainable use of wetlands. Here's our winner, Stork. ここはですね、日本の東北地方の南部の宮城県で、この沼 の周辺には広い水田地帯があって、日本でも有数のね、その穀倉地帯になっているところです。鳥を見るのは昔から大好き で特にその中でもね、ここにいるようなその水鳥で、水鳥の中でも、ガンやカモや白鳥、そういう仲間の鳥が、特に好きです。このだからガンが住むには2つのものが必要で、夜安全に休むことができるねぐらと、ね、なる沼と、それから餌を食べ物を取ることができる田んぼが必要だ。だから江戸時代、その17世紀頃に行われたね、田んぼに水を張るっていうことに学んで、それをその農業だけではなくてね、生き物の住みかとしても提供しようと、そういうことによって農業にも恩恵をもたらすし、生き物の生物の多様性にも恩恵をもたらすということになります。今の農業のやり方っていうのは、稲の刈り取りがあったら冬は田んぼを乾かしておく。それでどういうことをしたかというと、で冬に水を張った田んぼを見てもらって、そういうふうにして、そういうのを見た農家の人が考えを変えて、一緒に取り組もうと。田んぼに水を張るとね、その化学量ゼロか、もしくは非常に少なくて済むんです。鳥たちも来るとですね、鳥がその糞もするわけですね。とその糞が自体もその肥料になると。農業者は農業のためにいると。でもそれが結果として生き物にとって住みやすいという、だからそれがその長続きする仕組みになる。でそういうの分かってきた人はだいぶそういう取り組みを始めてきている。ただまだ全体から見るとね、その限られているんで、やっぱりこれをですね、もっとやっぱりこれから広めていくことが必要なんですね。組合を作って、その取り組みをね、共同で行っている。でそこで生産されたお米は他のお米よりも高い価格でね、販売されている。そういう点で農家に対して経済的な恩恵をね、与える。ラムサール賞をもらえたことがね、とても嬉しいです。でこれが非常に大きな賞でね、これがこれからのね、活動を広げる上でね、大きな力になってくれるなと思って、とても感謝しています。And to present this award, let me welcome onto the stage someone we all know very, very well, His Excellency Mohammed Al-Afkam, our past chair. Please, Mohammed. And now, I'd like to welcome onto the stage Mr. Masayuki Kurichi, recipient of the 2022 Ramsar Convention Award for Wetland Wise Use, for his contributions to sustainable agriculture in rice paddies and supporting the conservation of migratory birds. Welcome. Well, I would like to express my gratitude to everyone involved in receiving the honorable award, the Ramsar Prize. I was very surprised when I first heard that news. Then I felt great joy. Moreover, the Wise Use Award is a very special to me. While my favorite Aleutian cackling goose were restored, and the important rice paddy habitat is improved,
I was also able to witness the adoption of the Rice Party Resolution 1031, which showed the importance of the rich biodiversity in Rice Party as wetlands.皆さんこんばんは。日本がんを保護する会のクレジットでいます。私は今までもラムサールのね、ことにはずっと深く関わってきて、実はつい最近まで、スイスのジュネーブで開かれていた、ラムサール条約の締約国会議に、ね、参加をしていて、今回そこでですね、ラムサール条約のそのワイズ優勝っていうのをいただいてですね、非常にそういう点でですね、特別の、会議だったんですが、まあ、それも今までのそういう活動がね、より評価されたことだと思ってます。それで、今回のその上池、下池については、その登録されるときからね、非常にあそこが重要な場所で、ただ一方であまりよくね、知られていないということもあったんで、その登録の前には何回も、現地に行ったりして、それから特にあそこは、琥珀町、それからそのがんの仲間でいうと大石区にとってね、それ非常に重要なその越冬地でもあるし、またさらにあそこを経由して南に移動していく、そういうその中継地ですよね、としても非常に重要な場所だということは、もう前からですね、こちらとしても非常に強く認識してたんですが、まあ、今回その近くにその風発を作るという計画があるという話を聞いてですね、まあ、これは他の場所でもそうなんですが、その鳥の渡りの、ね、経路にああいう特に重要な湿地の間に作ればですね、鳥たちは必ずそこを拠点に毎日こういうその移動しているわけなんで、それにね、この風車に直接ぶつかったり、それからそれによってその場所を放棄しちゃうとか、そういうことが十分考えられるんで、これはもう基本的にね、その重要な湿地の近く、ラムサール条約地の近くにはもう風発は似合わないんですということをですね、にもかかわらずそういう計画があるっていうことはですね、これやっぱりそのもしそれが計画通りできたら、それによってその上池下池の良さがですね、そのすごく損なわれてしまうから、これはですね、ぜひ私もその大反対だし、ぜひ地元の皆さんね、やっぱりその自分たちの宝を守るためにもですね、やっぱりそういう計画は絶対と白紙に戻すということをですね、みんなで力を合わせて、やっていっていただきたいと思うし、私としても、できることはですね、いろいろご支援したいと思いますので、一緒に力を合わせて、頑張って、やっていきましょう。